こんばんは。おはようございます。こんばんは。久しぶりです。シーマンさん、おはようございます。おはようございおはようます。ございま Good す。 morning. おはようございます。ちょっとなんか変な色に。昼もボンジュール。ボンジュール。ボンジュール。サラン。サラーン。じゃあ行きます。Üsküdar'a giderken aldı bir yağmur. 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 Katibimin şeklisi uzun eteği çamur. Katibimin şeklisi uzun eteği çamur. はい。皆さん、わかりましたかわかります。わかんない。高さまに映る。はい、見えます。アウスはアウスさん。私もトルクチェと思ったんだけど。はい。はい。トルコ語シーマンさんシーマンは私わかんなかった。ちょっと聞いても聞いたことない言語って感じでわかんなかった。ルシェンさんはなんかこのメロディーはウイグルにあるような気がするんですけど、でもウイグル語ではないじゃないですね。と思います。私もどっちかというと、なんかメロディーにすごくなんか興味があったんだけど、でもわかんなかったですね。はい。じゃあ、答えを。はい、答えはトルコ語です。おートルコ語でした。はい。トルコ語ですあ、そうなのマサヤさんとそうですアウス。正解です。これで外れたらどうしようかと思いました。いや前回はね、1問目をサラール語っていうかなりマイナー出しちゃったんですけど、今日は、はい、メジャーを出してきまして。でこの曲は、私がトルコ語を勉強を始めた時に一番初めに本に載ってたんで、結構、昔の本なんですけどね、トルコ語を勉強してる日本人もしかしたら知ってるかもしれないですけど、でメロディーはすごい有名で、結構バルカン半島でもいろんな国で歌われてるらしくて、昨日ネットで調べたらいろいろあるんで、すごい面白くてハマってたんですけど、はい、結構有名な。私あとあと半月後ぐらいにトルコに行きます。あ、すごい。何さん行かれるんですか？引っ越すの？いや、行きますっていうのは旅行にちょっとキリギスに帰るとき、トルコで直行便を3日ぐらい待ちますので、トランジットですね。そう、私、トルコ行ったことないんですよ。私たちの家族、誰もトルコ行ったことなくて、初めてトルコに。すごい楽しみにしてる。すごい、なんだろうな。夏休み。夏休み、はい、そうで1ヶ月ぐらいキリギスに帰ります。はい。もう夏休みなの？そう、もう夏休み。早いな。ヨーロッパと。じゃあ次行きますね。Hislerin südürgen tamaşa curdularda Tögerekni cırlar emsağayda Tengiz çaçayka Hislerin südürgen tamaşa curdularda Tögerekni cırlar emsağayda Tengiz çaçay kalgan kata basırdıla da Men baramatımı oynatam Harlı tallağa şorta sula 多分、なんとなく見当ついたんだけどな。ヒントは表の中に入ってます。迷ってるんだよね。わかります？じゃないですかね。多分ね、カザフ語かカラカラパクだと思う。カラカラパクかカザフ語だと思ったんだ。私はカザフ語だと思います。カザフ語だと思った。マサヤさんは？外れてもいいんですが、とりあえずカラチャイかな。カラチャイ。アウスさんは？私はウズベクと思った。ウズベク。ウズベクじゃないです。答えは言ってください。はい、答えはカラチャイバルカルです。やった。すごいね。これわかると。びっくりです。さすが。すごい。さすがやな。こんな感じなの？カラチャイね。これはそうですね。この動画は Facebook で見つけました。ユーナ見つけてきたんですよ。で、あと分かるのは、ジェルラーとか、ジェルラー歌、あと、オイナタを踊る。とか、タマシャも。タマシャって言ってましたね。タマシャでカラチャイかな。あと、カルロタウラルもあった。雪山。
ていうのもありましたね。そうですね。カラチャイ、山に関係するフォークロアが非常に多いので、そこの中でよくターマシャ、ホライダ、ホーライ、ホーライダとか、そういうコーカサスのフォークロアでよく聞くフレーズなんですよね。それでちょっとカラチャイかなと思いました。すごいなぁ。私だったら分からなかったですね。いや、でも私もちょっとヒヤヒヤでしたよ。もう自信満々で出して、外れてしまったらどうしようかと思いましたもん。いやすごい。カラチャイ・バルカルっていうのは、カバルダ・バルカル共和国とカラチャイ・チェルケス共和国に住んでいる民族です。いきます。はい。どうでしょうか。出してください。全くわからない。ルセンさん。全くわからない。カザフ語に近いんですけど、でもカザフ語ではないと思います。いいとこ言って音が柔ますよ。らかいんで、なんかウイグル語かなと思ったんですけど。違います。うんウイグルではない。ウイグルの方いらっしゃるんで。猫連れてくるじゃないかわいいから。唐沢さんちの猫めちゃくちゃ可愛い。そうそう。この間、ちらっとじゃあ YouTube で見答え言いましましょうか。答え皆さん出たんでしたっけ？出た皆さん答え。出た。はい。はい。タタルタタルタタルチャあらタタルシャおー。おー答え、はい。すごい答え。はい、合っています。タタル語です。タタール人のアルスさんが言うからには間違いないですけど。はい。あタタル語タタール語です。あ火山タタル語。ですね。あ。タタル語もいろいろ分かれるんですね。分からなかっそう。うんそうですね。まあ、この曲はフィンランドに住むタタル人た。のあ歌です。はい、うんちょっと、はい、柔らかくて。そう、タタール、フィンランドにもタタール人コミュニティがあるんですけど、あ。はい。まあ、この曲は、カッラルヤワ、カッラヤワ、雪が降る、雪が降るって言ってますんで、あはい。猫だ。ウイグル語だったらカルラルヤがちょっとあじゃあ、うんそうそう。うんカラリアが、どういう、雪が降る雪が降るですね。雪が降る。カッラルヤコラワル。ヨガでですね、じゃあ。ヨうんコラルヨガで。タタル語でヨワ。ヤは。ヨワ。まあみんな似てるね。コラルヨガでって言います。ウズベクだったら。あ、そうですね。はい。うんじゃあ次行きます。今のは何語だったでしょうか。ルセンさんわかりました？ちょっと音が良くなかった。わかりません。難全しいかもしれない。大丈夫です。難しい。でもね、これ前のビデオでこの言語をすごい何回も言う人がいたんですよ。なんで今回は出しとこうと思って。なかなか探すの大変だったんですけどね。探すわかる？探すのが大変なのね。タタルシャがしゃがんの。タタルシャがしゃがん。クルグズシャ。おマサヤさんなんてクルグズ語。クルグズ。クルグズクルグズ語。かな。アースがバシクル。バシクル語。シーマンさんはなんか珍しいって言ったから。カイダって言ってましたね。コイダね。ウゼン。クズノルム。ちょっとクズはギューズヌルン。え使うので、クズノルム。ちょっと近い言語だな。クズノルム。ギューズノルム。カイダ。コイダ。シーマンさん、当てに行ってください。まさかウズベ語じゃないでしょ？いやとか言っちゃった。聞いてもわかんないから。もう一回ちょっとその歌詞言ってみて。
間、もう一回歌詞言って。間。間。クノラム。ヒントはクス。クノラム。意味はわかるけど、クーズノルム、目の光でしょ。そうそうそう。目の光。例えば、タタロ語でクーズノラム、クーズノラム、ギューズノラム。でも、クーズノラム。クーズノラム。Z の音はスッって発音するのが特徴です。この言語。Z じゃなくて、セ。で、リョロナペルテック。ちょっと見当つかないから。英語の TH の発音ですね。トゥバゴとかかな。マサヤさん、わかりですか？じゃあ、答え言います。はい、答えはバシキル語です。バシキル語でした。です。難しい。これちょっと音源も良くないし。バシキル語ってタタール語とすごく近いですか？近いです。そう。同じ。でも、アルソも初めて来た。タタール語と思った。そう。すごい似てる。そんなに似てるんですね。似てます。そうですね。タタール語だと思うけど、ちょっと違うんだけども、ちょっと中央アジアのような言葉だったから、もしかしたら違うですか。バシコルとかでもよ。バシクルガンじゃなくて、バシクルトです。バシクルト。タタルの隣の。隣です。ウファっていう場所ありますよね。歌手もタタル人の歌手、ゼンピラ。結構有名なんですけど、今の戦争で、今もうロシアは出国しました。じゃあ次行きますね。これ楽器の分かっちゃうher segiyen ganda prak ajane yadin qalgin ayar meni はい。何語だったでしょうか？わかる人はちょっと待っててくださいね。分かってる言わないとか。何語でしょうか？アンツさんどうですか？ないな。わからない。なんかところどころわかる言葉が入ってるんですよね。ウズベク語と近いから。なんか意味までわかるところもあるんですけど、なんかはっきりこれってなんかちょっと自信が持てないけど、でもなんかすごく多分ウズベ語に近いと思う。なんか言葉はわかる。じゃあ答えを。ウイグル語。やっぱりウイグル語か。ウイグル語ですね。そうですね。ウズベク語に一番近いのがウイグル語です。はいね、やっぱり。そうです。ウイグル語です。ウイグル語だ。ルチャンさん、今の曲って、なんか意味は説明できることがありました？なんか、死んだ後に、大地に対するお願いみたいな、私を懐に入れてください。多分そういう意味だ。言ってました。なるほど。ちょっとね、これせっかくなんで、紹介動画を作ってるので、これ動画見るとね、わかりやすいんで、ちょっとそっち出しますね。はい。そうですね。これです。それ有名な歌手。死んだ後に残ったものは残ったではないですかみたいな感じですね。そういうのですね。でこの人よくお兄ちゃん亡くなってるじゃないですか。お兄ちゃんのことをいつもこういうふうにすごい悲しい歌なんですね。歌ってます。そうですね。セネベル・トゥルスンさんっていう方で、私がウルムチ行った時にお友達だったんです。本当？はい。じゃあお兄さんのことも知ってるんだよね。お兄さんが亡くなったってことを私の友達のトゥルスンから聞いたんですけど、はい。彼女はずっとそのことでいまだに苦しんでる。おさんと仲が良すぎたんですよね。私の妹の
旦那ちょっと遠いんですけど、妹の、旦那のお兄さんは芸術学院の、学院さん、そこで楽器やってるんですね。で、彼女と仲がいいんです。よく帰ると、その話を聞いたりしてます。もう帰れないんですけど。私もドゥタールを習いたくて、セネブルトゥルスのツナに教えてずっと言ってたんですけど、忙しくて全然時間なくて、もう日本に帰る直前に、原さんはやりたいのって言われたら、もうやりたいって言ったんですけど、もう本当に直前だったんで、習えなかった思い出があります。そっか。私は習いたいって言ったら、妹の旦那のお姉さんは彼女に教えてもらう。私は恐縮して、もうそんなこと絶対できない。あの人はプロの人だから、私なんかに教えるなんてとんでもないと思いました。そうですよね。留学生の特権でそんなのそうですね、教えてもらおうと思ったんですけど。いや、それならもう私やめとくと思って。恥ずかしくて。6番目ですね。はい、聞いてください。Шаппана гана, шаппана ларари. Лапка юре, лапка на чудари. Волтада хочан шапла шава. Ирени чересене тазада.はい。どうでしょうか。これ難しいな。一番似てない。一番似てない言語です。多分、マサヤさん。早い。マサヤさんはチャバシ。いや、私わかんない。でも、なんかいい感じの歌ですね。私もよくわかんない。じゃあ答え言いましょうか。チュワシュ語。答えはチュワシュ語です。どうしてお二人分かったの？アフさんどうして分かりました？メロディー？わからない。分からないけど分かった。似てる。チュワシュ人だから。マサヤさんはすぐ分かりました？すぐは分からなかったですね。ただ、なんだろう。引っかかる単語が全くないというところが、最大の特徴だったかなと思ってます。すごい感。すごいね。本当に引っかからない。チュバシュ語は、やっぱり共通単語が少ないんで、他の中国系言語と。なるほどね。でも、マサイさんもチュワシュ語習ってた。そうですね。チュワシュ語、オトモルト語も。実際、チュバシュ共和語。切れちゃって。切れちゃいますね。切れちゃった。シーマンさん聞こえます？私は聞こえてます。じゃあ、マサヤさんだけだな。そうですね。この歌にシュムルという花の名前が出て、出てくるんですよ。そのシュムルトがエゾの上水桜っていう桜みたいで。お花。はい。その花をちょっと調べてたんですよ、前。ちょっと写真をね、ちょっとシェアしますね。これ、見えますか？見えます。なんかこの花が日本だと北海道だけ実生してるらしいんですけど。日本語名前なんていうの？エゾの上水桜。エゾの上水、面白い。上水桜。エゾだから北海道ですね。エゾの上水桜。チュバシュ語でシュムルト。タタル語でも同じシュムルトと言います。シュムルト。で黒い実ができて、それを集めてジャムとかにするんだよね。そう、コンポストとか。食べれるんだ。でも美味しい。面白い。美味しいです。確かに。シュムルト。これ別に荒くとかの原料にならないですよね。お酒にはなんない？ワインとか。治療もか聞いたことない。でもジャムとか。エゾの上水桜。チュバシュ語とタタール語で共通している単語が時々あるんですけど、その中で一つですね。次に、はい、ちょっと待って。7番目です。わかった。
Saçın ucun hürmezler, gülü sulu dermezler. Sar gelin, saçın ucun hürmez. Saçın ucunu örmez. はい。キルギス何語でしょうか。答えは答えはキルギスキルギス。そうだな。ルシエンさんはキルギスかなと思います。アゼルバイジャン語かと思った。違うアゼルバイジャアンゼルバイジャンマサヤさんはコロゴスかな。見えない。見えない。クルグス。クルグス。あ、そう、はいキルギス語だった答えを言ってください。ルシャンさんはキルギスだとキルギス。思った。はい。はい、答えはアゼルバイジャン語でした。いやーアゼルバイジャンです。シーマンさん正解です。やったみんながキルギスって言うから。何と思っちゃった。えみんなキルギスで、もしかしてキルギスなのかと思っちゃった。アゼルバイジャン語アゼルバイジャンで。ですそうこれはアゼルバイジャン、アゼルバイジャンでもなんでわかりましたピンときましたシーマンさ。うんん、まあ言葉がちょっとウズベ語に少し似てるっていうのと、あと、これってサルゲリンじゃないですか。そうです、そうです。サルゲリンです。はい。サルゲリン。アゼルバイジャンの超有名な民謡ですね。うんなんか、黄色い花嫁ですね。意味としてはね。サルゲリン。そう、それもなんかサルゲリンですよね、ウズベ語で言ったら。ほとんど言葉同じ。うん。なんかアゼルバイジャンとかアルメニアとかジョージアとか、あそこら辺はなんか同じメロディーを使っている民謡らしいですね。共通してるらしいです。はい。とても有名。これも有名です。有名はい。あ、そうなんだ。じゃあ次いきます。 Dağlağımız kılları tattım ki hanuda Sürüp berkudular, sürüp dağdağuda Tırım bamgılar Dağlağımız kılları tattım ki hanuda Sürüp berkudular, sürüp dağdağuda Tırım bamgıların kınkırdan verirdi Gömüstek kınadın ködüden erirdi はい。どうでしょなんか変わったメロディーだな。うじゃあこれね、これも動画あるんで動画見せますよ。動画、ちょっと今から、動画見ると、かなりわかりやすいんで。 Soğuk soğuk soğumanın kadına Kıbrıs'ta tuttu but kız ağanıda Sideri Mehmet Siligri dediğine Cik didik tuguy but cibele holdenge Sideri Mehmet Siligri dediğine Cik didik tuguy but cibele holdenge はい。この下の文字ってその国の文字ですか？違う。あ、上の。違うね。下とそれは違う上で、下がトルコ語で上がアンタラ語です。だからあ、そういうことか。何語でしょうかなんかねとかってちょっと、顔はなんか、トゥバとかサハとか。自然とか。全く知らない、私。トゥバかな。ヒント。彫りの深くない人たちですね。じゃあ私は、サハかトゥバにしようかな。どっちかにしてください。どっちかに。サハにしようかな。アルスさんはわからない。クルグス。マサヤさんはタハです。サハ。ルシェンさんは何語だと思いますか？私、感覚としてはキルギスだね。キルギス。なんか、カザフにちょっと似てるようなところもあって、でもカザフ語じゃないっていうところは、もしかしてキルギスかなと思います。はい。じゃあ答えを。はい、答えはサハ語です。サハ語です。サハ語です。なんか確かにキリギス語にも似てるし、顔もキリギスっぽいんですけど、なんかニエとかそういう発音はちょっとキリギスでないかなと思ったんですよね。キリギスはかなりやっぱウズベク、ウイグルに近いですよね。共通言語多いと思うんで。サハは全然わからない。なんかでもなんかちょっとでも、直調は似てる部分もあるし、面白いね。サハ語ってこんな感じか。はい。じゃあ次いきます。9番目です。お願いします。Gidip adam жазған Алатауды Айтайын күндік қаным тамған жерді көтерің қан Gidip adam жазған Алатауды
Айтайын кіндік қаным тамған жерді, көтерін қане достар Қаратауды. Ассалам Өзбекстан, Қарақалпақ. 出ちゃったじゃん。出ちゃった。わかった、やっぱり。ちょっとね、出ちゃった。これ出ちゃっがこういうのサービス問題です。何語でしょうか？た。カラカラパーク。皆さん、他、アルツ何語だと思いますか？ウズベク。ウズベッコですよね。出てきあましたよね。あ、ウズベクかウズベキスタンも出てきましたね。マサヤさん。ウズベキスタンって出てきカラました。カルパクかな。はい。カラカルパクでいく。サラム、ウズベキスタン、カラカラパークと言ってましたそうね。ですね。はいウズベキスタン、カラカルパク。答えは、ははいい。答えはカラカルパク。カラカルパカラカルイエーイパクです。ウセンさん、ないのアッ違いますサラム、ウズベキスタン、最後にカラカルパクカラカラって言ってました。パーク。これはウズベク語じゃないです、全然。で、キリギス語にすごい似てたけど、でも、ヒント出ました。ウズベク、まあ、ウズベク語っぽくも聞こえたんですけど、音が深いので、あ、ウズベク語ではないなと。どちらかというとカザフ語とかの、も聞こえるけど、カザフ語じゃないということは、その間にある言語かなという。そうそうそう。うん。最初に私、カザク語かなと聞いてたんですけど、徐々に、後のエスラム、ウズベキスタンに騙されました。なんか、優しい感じのカザフ語っていうイメージです。僕勝手なんですけど。そんな感じ。そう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 。似てますよね。うん。カザフ語にも聞こえてきたんですよね。うん。すごい似てる。うん。うん。 10番目。 10番目。 Şubatın altında mari kız Gül gül üzümcük Şubatın altında mari kız Gül gül üzümcük Şubatın altında mari kız 何語でしょうか？なんか、トゥーバって聞こえたけど。わかんない、全然。難しいです。どこら辺だと思います。どこら辺。マリクス。そうです。マリクス題名はマリクスっていうのは。マリクス。でもそのクズの発音はなんかクズって言ってて、クズじゃないんですよね。だから、そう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 ちょっと私の知ってる言語なんじゃないな。クズじゃなくてクズと言ってたんですよね。うん、ということは西の方。トルコに近いところ。そうです。はい。近い。トルコ語も出たんで、表の中に見ていただいて、西の方にありそうな。いいですあずさん、わかりましたまさやさん、どうですか？ガガオわかっ。たかどうかはちょっと、あれですけど。はい。じゃあ出していただいて。出してください。オス。ハウスガガオス。ガガウス語。ガガウス、トルクメン。ガガウスルシェンさんはルシェンさん何語？あ、私は全くわからないので。じゃあ答え。じゃあ答えはガガウズ語イエーイです。ガガウス語です。消去法でガガウス語しか残んなかった。聞いたこともないです。申し訳ないんですけど、いやいやいや名前も知らないです。ガガウス語は今のモルドバ、ウクライナ。ウクライナ、モルドバですね。モルドバに住んでる、モルドバはい、トルコ系なんですけど、キリスト教徒民族ですね。はい、あ、そうキリスト教なんですか？そうですね、キリスト教徒です。で、言語はかなり今のトルコ語に近いうん。と思います。はい。そんな感じはしたんですよ。クリスチャンのトルコ系はトルね、コ系のガガウスとチュバシ人、そうです。はい、チュワシ。あと一部タタール人いうんますけどね。はい。じゃあ次行きます。 Batır biçipte argıma katardırı Alı batır koşomi altay kalı Altay batır biçipte argıma katardırı Alı batır koşomi altay kalı kidezi はい。いかがでしょうか。これもね、サービス問題ですね。カザフ語。
他の方は。カルザフかクルガかトゥバかなって感じ。まさやさんどうですか？なんだっけな、これ。トゥバか、アルタイか。トゥバか。一つに絞ってもらって。じゃあ、トゥバ。トゥバ。シマさんは？私も、でもさ、アルタイってめっちゃ言ってましたよね。そう、アルタイって。めちゃくちゃ歌詞の中にアルタイがどうのこうの。アルタイ。でもそれ、南アルタイ語じゃないのかな？違うよね。いや、サービス問題なんで。南アルタイ語？いや、はい。はい、そうです。答えは南アルタイ語です。かっこアルタイ語。はい。南アルタイ語はなんか一般的にアルタイ語って言われてるみたいですね。これカザフ語と違うんですか？カザフ語じゃないです。超似てる。これは。カザフ語にめちゃくちゃ似てる。あれこれアルタイ会の音楽でしたっけ？アルタイ会ですね。アルタイ会なんでアルタイ、はい。アルタイ会なんでアルタイ語だと思ってますけども。あらら。はい。じゃあ次の問題は、これも動画あるので動画出します。多分、何語でしょうか？クリミアタタール語？あ、さっき言ったか。いや、まだ言ってないです。言ってない。まだ言ってない。クリミアタタール語かな。そっちの方です。似てる。でちなみに歌ってる方はその民族なんですけど、他の方は多分ポーランド人ですね。へえ。はい。ルシエンさんどうでしょうか？私全くわからないんですけど、タタル語。アルスさんは？私はカラチャイ。カラチャイ先出た。出た？マサヤさんどうですか？これはカライム語です。で、多分リトアニアのやつではなくて、ポーランドのカライム語だと思います。知らない。じゃあ答え言いましょう。カライム語です。カライム語です。カライム語です。カライム語は、今リトアニア、さっきおっしゃってたリトアニアが主に住んでる民族で、ユダヤ系です。ユダヤ教徒の民族ですね。あ、そう。でも、マサヤさん分かった。ポーランドのカライム語とリトアニアのカライム語。違いは？なんて言うんだろう。あくまで印象なんですけども、リトアニア語とポーランドでそのカライム語のその復興度合いが違くて、あくまでリトアニア語の方は、どちらかというと、ポーランド語とかからもうそのまま直接、単語を翻訳して使っているようなイメージがあるんですけど、ポーランド語の方はどちらかというと、直接、言葉を借用したりとか、そういったところがあるっていうところで、ちょっと違うなっていうふうに思ってます。音楽のメロディーは非常に似てるんですけど、あと言葉の即音ですね。それも、カライム語の特徴だと思います。トルコ語っぽいんだけれども、ミエとか、ニエとか、ちょっとなんて言うんでしょう。ポーランドで活躍しているカロリーナ・チチャですね。カライム語は先ほどクリミア・タタール語っておっしゃってましたけど、クリミア・タタールから移住してきたというふうに言われているので、そうなんだ。だからそれっぽい感じなんですね。今度オンラインでカライム語の無料講座があるらしいんで、すごい珍しいんで受けてみようかなと思ってるんですけども。カライム語ってタタール人の人が聞いたとき、どのぐらい、ほとんどわかりますか？ほとんどわかります。はい。はい、次いきます。13番目。Kavuştadan esken yel çek yüzüme vurdun Balalıktan keçken sevgili kırım Geze geze doyamadım Çok yerlerini kuramadım Nasıl güzel bir tanımsın ey güzel kırım はい。いかがでしょうか？そうかな。
トルコ語出たんですよね、もう。うん、トルコ語一番初めにウスキュダラが出ちゃいました。すごい近いトルコ語。なんかウズベ語にも似てるんだけど、これ消去法でいくと。でもこれもサービスですよ。最後に地名言っちゃってますんで。はい。そうそうそう。気がgüzel つかなかった。Hey, güzel, Kırım. Kırım って言ってます。クリミアじゃん。クリミア語クリミア。そうしかも、ギュザルって同じか、言葉。そうですね。いや、クリミアタタール。ウイグル語もギュザルですか？そうです。ウイグル語もグザル使いますね。そっか、ウズベ語もギュザルだね。じゃあ答えは皆さんも分かっちゃいましたね。うん。クリミアタタール語。クリミアタタール語。です。正解です。はい、正解です。クリミアタタール以外に、クリミアまた別の言語があるんですか？いや、クリミアタタール、クリミア半島にいるトルコ系民族はクリミアタタール人なんですけど、3つぐらいの方言はあるみたいですね。もう少しカザンタタールに近い方と、トルコ語に近い表現の方といるらしいんですけど、ただ、かなり今ね、強制移住ね、1944年に強制的に移住されてるんで、ウズベキとかシベリアとかに送られて、また戻ってきたりとかしてて、かなりコミュニティがバラバラになっちゃってるようで、あとロシア語をやっぱり皆さん使っちゃうので、かなり言語の保存は良くない危機的な状況にはあるみたいですね。タタール人ですよね。クリミアタタール。ただ、クリミアタタールと言いながらも、ギルナのようなタタール人とはだいぶ違うんですね、言語は。かなり遠いです。3問ですね。はい、次行きます。Bilsen gözüm yolunda hayran iken Yürek bağrım derdinde sersan iken Bilsen gözüm わかりました。 Bilsen gözüm yolunda hayran iken Yürek bağrım derdinde sersan iken Bilsen gözüm yolunda hayran iken Yürek bağrım derdinde sersan iken Ledlerin はい。分かった方いらっしゃいますけど、アルツ分かりました？アルツさん。おー、すごい。マサヤさんも。ルシャンさん。迷ってるのは、カシュガイか、オズベクか、どっちかなっていう。ルシェンさんどうですか？ウズベク語かなと思います。じゃあ、ファイナルアンサーはウズベク語。ウズベク。マサヤさんはオズベクかな。キャーとか、ように書いてるところがウズベクっぽいかなと思ってます。はい、答えを。そう、ウズベク語です。ウズベク語です。全員正解です。メロディーと音楽ももう 100% ウズベク語です。音楽の最後にちょっと回すところがあるんですよね。そこが特徴的で、あと内容も私が聞き取れるから、多分ウズベク語かなと。ちょっとこれも動画あるんで、ちょっと見ましょう。もう思いっきりウズベクっていう動画があるんですけど。これはウズベクですな。Sen gözüm yolunda hayran iken Yürek bağrım derdinde sersan iken Bilsen gözüm yolunda hayran iken Yürek bağrım derdinde sersan iken Ledlerini bağlımdan bir takmakı Garip künlüm işkinde giryan iken やっぱりそうです。これ、ウズベクの中でも、ホラズムの音楽ですね。これ、ブハラですよね。西側の。ブハラですか？なんかヒバみたいに見えますか？ブハラですか？ヒバとか、ウルゲンチの、カルタミノラっていうののやつで、踊りもそうです。ラズギって言うんですけど、ホラズムの踊りです、あれが。音楽もそうです。Yürek bağrım derdingisel という Yürek bağrım derdingisel。ここウイグル語と全く同じです。同じね。心、バグルムはユレク同じですね。ユレクもバグルも、カタログでも同じ。ユレク心臓みたいな。ユレクバグル。そう。それ。全く同じ。じゃあ一番簡単ですね。
みんなわかる。みんなわかりました。じゃあ、あと2問です。はい。ちょっと最後の2問も難しいです。Suda tursa boyu çalçıkta Yakşı para geli boyu gonçemiz Aylan pası bey Din tursa Suda tursa boyu çalçıkta Yakşı para geli boyu gonçemiz Aylan pası bey Din tursaどうでしょうか？我々のような顔の人たちの言葉ですね。顔が。日本人みたいな顔の平たい顔族の人たちの言葉。私もそう思いました。多分同じ。まさやさんどうですか？いや、私これわかんないな。これね、ユグル語にしましょう。いやこれで動画あります。これも動画。っていうのは。トゥバってもう出ましたっけ？トゥバは出てないですね。はい。はい。はい、わかった。これはそう、漢字が流れてましたね。チャイナにいるのですぐわかる。そっか、そうか。ウイグルの人は中国の文字読めるんですね。答えお願いします。答えは、キルギスです。まさやさんはいや、もう、ビデオ見てわかりましたけど、とりあえず最初のユーグルでいきます。ユーグル。ユーグルユーグルユーグル。ユーグル。甘粛省に住んでる。ユーグルっていう民族いるんだ。そうそうそう。いや、私はカザフだと思いますよ、さっきは。わかんない。アルスさんはサラールサラール。はい、答えを。なんかでも難しいっておっしゃったんですね、唐沢さんが。難しいと思います。難しいんだったらキルギスじゃないか。いや、わかんないです。じゃあ答えお願いします。キルギス。はい、キルギス語。キルギスか。答えキルギスです。よかった。実践させてください。これ中国に住んでる。こんなに可愛いキルギスの曲あるんだ。そうそう、私もびっくりした。ちょっとキルギスっぽくないんですよね。カザフに似てる。だから楽器が完全に洋梨型なんで。コムズ。コムズですよね。だから。帽子も。そう、帽子も白いし。帽子もキルギスの帽子。キルギスタンのキルギス人のナジムさん、今日出てもらおうと思ったんですけど、どうしても合わないっていうんで、彼にね、ちょっと聞いてもらおうと思ってたんですけど、何をなんとか MS、なんとか MS って言ってるから、まあ、キルギスかな。最後は本当に難しいです。これ出てないやつから、もう消去法で選んでもいただいて、こんな言語あるのみたいなとこなんで、はい。もう当てに行ってください。いきます。なんか突然アフリカみたいな感じがするんですけど。はい。ハクーナマタータって感じですけど。なんですか、それ。これはね、これ前回の動画で、この言語って答えやられる人がいっぱいいたんで、じゃあ今回入れようかなと思って、それで音源探したんですよ。なかなかないですね。はい。音源が。しかも何言ってるかが全然わからないですよね、多分ね。全然わかんない。っていうか、同じ大陸の言葉じゃないような気もするぐらい。大陸は結構近い。これは消去法で、これじゃない、これじゃない、これじゃないって言うんで。
選んでいただいて。多分、ちょっとわかんなすぎるんで、原地語。他の方はいや、これ当てたら、でも今年の運全部使っちゃう感じだと思いますよ。じゃあ当てたくないですね。すごい。サラール語。えアルスさんはトゥア語。リュシェンさん何語だと思いますか？サラール語。サラール語。はい。はい、答えは答えは原地語。原地語でした。当たっちゃったよ。原地語。はい。すごい古いチルク語で、なんかペルシャ語化してるんですよね。まさやさんなんか前ブログで載せられてましたよね、確かね。そうですね。ねなんて言うんでしょう。例えば語頭に、例えばエブとかトルコ語であるじゃないですか。でも語頭に本来はなんかこの H が音があったらしくて、そういう音をまだずっと古風なまま保持したままという特徴を持っています。で私もちょっと原地語かなとはちょっと思ったんですけど、サラール語に出ていってほしかったっていう。はい。いやこれはでも本当に、私、問題作ってるんで、もちろん答えはわかるんですけども、逆の立場だったら、僕もう半分以上わかんないかなと思ってするので、はい。さすがなんですけど、じゃあ、今日の結果、シュマンさんとマサヤさんが、イエーイ10言語。同じ10記憶。はい。で、で、7? ハウスが7で、ハウス7。リュシェンさんは4。4。ですけど、シーマンさんなんかおすすめの、例えばウズベクの音楽とかあります？ここの聞いてるよ。私はウズベク語の歌しか聞かないんですけど、このね、今回のリストの中の言葉だったら、ウズベク語の言葉しか歌しか聞かないけど、一番好きな歌手はセバラ・ナザルホンですね。セバル・ナザルホン。セバラ・ナザルホン。セバラ・ナザルホン。はい。彼女の歌は一番大好きです。リュシェンさん、おすすめの曲とか、よく聴いてる曲とか、ウイグル語の曲が多すぎて何かセネバル・トゥルスンが大好きとか。よくわからないです。ウイグル語いくらでも出るでしょう。調べる。じゃあ、マサヤさんおすすめの曲とか。よく聞くのは私、カラチャイ・バルカルのイーナールという、フォークロアのバンドがいるんですけど。いいね。イーナールという。イーナール。じゃあ、アルスさんおすすめの曲とか。好きな。私はもう、カタール語だけ。サワワット。サワワット。ありがとうございました。以上にします。お疲れ様です。ありがとうございます。ありがとうございました。すいません。さようなら。さようなら。ホーシェンセ。